綾小路君のそのすごいんだって。俺に何か言おうか、マスク。どうしたんだ。私見たんだね、平田君とベンチで話してる。平田君が立ち直ったのは偶然じゃないよ。あれもかして、ねえ、本当はもっと勉強もスポーツもできるんじゃない。手を抜いてるのは